近くのセブンイレブンに来ています。興味深いガチャガチャを見つけたので報告します。予算がなかったので2回だけ引きました。鳥の鳴き声、全4種、ソータ、500円。スズメ。カモリ。電池交換式である。組み立てている時の様子です。最後にもっかいカモの声を。おまけ。ご視聴ありがとうございました。